さあそしてね、日浦選手が残念ながらマシントラブルで、リタイアということになってますので、これで、K クラスの方は今のところエボニーさん選手がポイントリーダーということになります。さあそしてエボニーさんがこのまま完走してゴールをしてしまうと、日浦選手が走らないと逆転でエボニーさん選手がシリーズチャンピオンということにもなります。さあそのあたり、非常に K クラスも楽しみです。そして、普通クラスがスタートしていきました。まず先頭バッターは北谷昇選手、これ副勝利をメガーの RS、知る人が知る本当に懐かしい選手なんですけども、さあ北谷選手、久しぶりに帰ってきたと思ったらメガーの RS というね、会社でエントリーをしてきてくれました。かつてはね、何年か前にはこのメガーの RS、熊野選手がよく来て、アサルト、ドーキングとか熾烈なバトルをして、楽しませてくれてましたけども、さあ今日は久しぶりに見ましたね、このメガーノ。中間は1分04秒905、さあ1分04秒905で後半に入っていきます。パーセクションはしっかりとグリップで回ってきますね。さすがにここら辺はサイド感せずにグリップで回ってきました。さあそしてゴールタイムの方がどうでしょうか。1分20秒249、さあ1分20秒249がまずはこの F2 クラスのターゲットタイムということになります。そしてちょっとね、楽しみな選手がスタートしていきました。清家大選手ですね。ワークス尾崎スイフトということで、久しぶりの参加です。よろしくお願いしますと書いてくれてるんですけども、確かに前回まで、4クロランサーに乗ってたと思うんですよね。4クロランサーでダブルクラスに出てくれてたと思うんですが、車を乗り換えて、スイフトで、エントリーをしてきてくれてます。畜生なんかはもうスイフトでエントリーするのかな。4区ドライバーたちにとってはね、こう4区の車が1台減るのは非常に寂しいところだろうと思いますが、でも、このスイフトもね、すごく楽しい車なので、これでしっかりと四国地方選手権、戦ってもらいたいと思います。さあ、久しぶりに帰ってきてくれました清家大選手、今のところ F2 クラスはね、先ほど走りました北谷選手の1分、20秒249、これがターゲットタイムということになってますので、これをまずは上回っていきたいところ。中間は1分04秒というこれがターゲットです。さあ今清家大選手の中間はどうでしょうか。1分06秒04、一応約1秒のビハインドを背負ってしまいましたね。さあでもこのセクションで最後引いたけども、ちょっと奥で引きすぎたかなと思ってしまいました。ちょっとサイドターンのタイミングが合わなかったのかなと思ってしまいました。大きなタイムロスになってしまったので、2本目にかけてもらいましょう。さあ清家大選手、ゴールタイムは1分26秒53秒は2番手。さあそして、オリゴ糖選手がスタートです。お見事ですね、現在のところ、このビギナーズカップ F2 クラスのポイントリーダーということにはなってますけども、今回ね、クラスが成立したとしても、残念ながらね、これで2戦の成立ということになるのかな、年間で、3戦以上成立でシリーズが確定ということになるので、2戦の成立ではちょっとシリーズの確定にはならないかもしれませんが、でも、ね、今日は F2 クラスのライバルたちがいらっしゃいます。ということで、クラスの成立してますので、優秀な日を飾ってもらいたいところだろうと思いますが、さあ、中間の方は、さすがの1分00256で後半に入っていきました。1分00秒256。約4秒5秒ですね、約4秒5秒のマージンを背負って後半です。そしてゴールしましたタイムの方が1分